マイクロバイオームコントロール。第1章、静かな支配者たち。朝の光が東京の高層ビル群を金色に染め始めた頃、佐藤浩一の左腕に埋め込まれたバイオモニターがかすかに振動した。おはようございます、佐藤様。現在のマイクロバイオームバランスをお知らせします。ホログラフィック画面が目の前に展開され、カラフルなグラフと数値が浮かび上がる。創造性 75%、ストレス耐性 82%、共感性 68%。すべての数値が許容範囲内を示していた。しかし、佐藤は眉を潜める。数年前なら彼の共感性は常に 90% を超えていたはずだ。美香さんと同じだ。妻の名をつぶやいた瞬間、右手が震えた。3年前、突然変わってしまった妻の姿がまた記憶の中で鮮明によみがえる。改善のためビフィズス菌群とラクトバチルス菌の投与を推奨します。 AI アシスタントの声に佐藤は無言で従った。左腕の投与ポートから微細なマイクロカプセルが体内へと送り込まれる。数分後には遺伝子編集された特殊な細菌が腸内で増殖を始め、彼の感情を適正値へと導いていくだろう。東京マイクロバイオーム管理センターまでの空中モノレールの中で、佐藤は窓に映る自分の顔を見つめていた。54歳。深いシワが刻まれた額の下で疲れた目が揺れている。かつては生命科学の最前線で人類の幸福に貢献していると信じていた。しかし今は自分たちが作り上げたシステムへの疑念が日々増していた。センターのロビーに入ると巨大なホログラムが来訪者を出迎える。人類の進化は微生物との調和から。10年前ならこのスローガンに誇りを感じたはずだ。人類は長年細菌を敵として捉えてきた。しかし2055年、マイクロバイオーム完全制御技術の確立により、その認識は劇的に変わった。腸内細菌層を制御することで、人間の感情、健康、さらには社会性までもが最適化できるようになったのだ。オフィスに向かう途中、佐藤は若い研究員たちの会話に耳を傾けた。昨日の微生物バランス調整でプレゼンの緊張が全くなくなりましたよ。素晴らしい技術ですね。私も先週共感性を上げてもらってからチームの雰囲気がずっと良くなりました。彼らの声は明るく希望に満ちている。しかし佐藤にはその笑顔が妙に不自然に見えた。まるで誰かにプログラムされたかのように。自分のデスクに着くと
佐藤は密かにある画像データを開いた。それは3年前のミカの腸内細菌層の詳細なマッピングだ。彼女の性格が突然変化する直前の記録。データを見つめるたびに同じ疑問が頭をよぎる。誰が、なぜミカのマイクロバイオームを改変したのか。そしてそれは単なる個人への攻撃なのか、それとももっと大きな何かの一部なのか。画面の隅で自身のバイオモニターが再び振動する。共感性の数値がさらに2ポイント低下していた。しかし今回佐藤は推奨された調整を無視することにした。この違和感、この疑念、それこそが今の彼に最も必要な感情なのかもしれない。静かに深呼吸をしながら佐藤は決意を固めた。妻の本当の姿を取り戻すため、そしてこの完璧すぎるシステムの闇を暴くため、今日も彼の密かな調査は続く。窓の外では朝の光を受けて輝く無数のビルが巨大な培養機のように見えた。その中で人々は目に見えない支配者たちによって静かに確実に培養されているのかもしれない。第2章、デジタルの海を泳ぐ微生物。真夜中のデータセンターは青白い光に満ちていた。佐藤は暗号化された端末を操作しながら違法細菌取引のダークネットに潜入していた。画面には次々と怪しげな商品が並ぶ。攻撃性増強型バクテリア、記憶抑制菌、感情操作用ビフィズス特殊株。突然画面が暗転し、緑色の文字が浮かび上がる。そんな場所で何を探しているんですか、佐藤主任。佐藤の心拍数が跳ね上がった。誰かに追跡されている。慌てて通信を切断しようとするが、もう遅かった。落ち着いてください。味方です。次の瞬間、佐藤のバイオモニターが予期せぬメッセージを表示した。不正アクセス検知。テロ件。面白いですよね。あなたの生体認証システムを5分前から書き換えています。でも誰にもバレていない。声の主は画面上で自己紹介を始めた。柏木拓磨、35歳。かつては天才的なハッカーとして政府から指名手配を受けていたが、現在は微生物学者として某大学で研究を行っているという。奥さんのことを調べているんですよね。その言葉に佐藤は息を呑んだ。どうやって？美香さんのケースは氷山の一角です。似たようなパターンが過去3年間で少なくとも200件確認されています。柏木は
暗号化された大量のデータを佐藤の端末に送信してきた。そこにはミカと同様の急激な性格変化を示した人々の記録が並んでいた。これは、すべての被害者に共通するのは、ある特定の製薬会社の新型サプリメントを服用していたことです。表向きは善玉菌のサプリメントですが、実はその時警報が鳴り響いた。まずい、見つかりました。柏木の声が焦りを帯びる。48時間後、新宿駅地下のカプセルホテルデジタルドリームで、部屋番号は2187です。通信が切断される直前、柏木は最後の言葉を残した。気をつけて。彼らはあなたの中にもすでにいるかもしれない。オフィスの明かりが一斉に点灯する中、佐藤は冷や汗を拭った。セキュリティチームが駆けつける足音が近づいている。しかし彼の端末はすでに完全に初期化されていた。翌朝、佐藤は通常通り出勤した。しかしすべてが違って見える。同僚たちの笑顔の裏に潜む不自然さ。警備員の視線。食堂で無料配布されている健康サプリメント。昼休憩、佐藤は自分の腸内細菌層データを詳しく分析してみた。するとある異常に気づく。確かに誰かが彼の中にもすでに何かを植え付けようとしていた形跡があった。しかし不思議なことに、その何かは定着していない。まるで彼の中の本来の微生物たちが侵入者と戦っているかのように。ポケットの中の暗号化端末がかすかに震える。柏木からの新しいメッセージだ。あなたの中の反逆者たちが私たちに協力してくれそうです。佐藤は密かに微笑んだ。人工的に制御された微生物たちの海の中でまだ自由に泳ぎ続ける生命が存在する。そしてその生命は確実に何かを伝えようとしていた。夕暮れ時、佐藤は新宿駅に向かう電車の中で腕の投与ボートを見つめていた。それは今や彼にとって支配の象徴であると同時に解放への鍵でもあった。48時間後、彼は柏木と対面する。そしてその時、真実への扉が開かれる。あるいはそれは罠かもしれない。しかし佐藤はもう後には引けないことを知っていた。車窓に映る夕日が命の海を血に染めるように赤く輝いていた。第3章、記憶の中の微笑み。休日の朝、佐藤は久しぶりに自宅の写真フォルダを開いていた。
ホログラフィック画面に浮かぶミカの笑顔に胸が締め付けられる。3年前の結婚記念日、2人でマウイ島に行った時の映像だ。透明な海を背景にミカが両手を広げて笑っている。その横顔が突然リアルタイムの監視カメラ映像に切り替わる。研究所の保護施設で無表情に窓の外を見つめる現在の妻。昔の写真見てるの？振り向くとミカが部屋に立っていた。週末の外出許可で一時帰宅している妻はかつての面影を残しつつもどこか別人のように見える。ああ、ハワイの。覚えてるわ。ミカが静かに言った。でもなんだか他人の記憶みたい。佐藤は息を飲んだ。これまでミカが過去の記憶について語ることは稀だった。座っていい？ミカが隣に腰掛ける。最近変な夢を見るの。夢？私が研究所で働いてた頃の新しいサプリメントの治験に参加した日のこと。佐藤の心拍が早まる。ミカは3年前製薬会社の治験に参加していた。その直後から変化が始まったのだ。その日ね、ミカは遠くを見つめながら続けた。私の担当医が変なことを言ったの。あなたの中の微生物たちはとても特別ですって。佐藤は静かにメモを取る仕草をした。実際には左腕の端末が会話を記録している。でもその記憶も本当に私のものなのかわからなくなってきた。ミカの声が震える。私の中の私って誰なんだろう。突然ミカが苦しそうに顔を歪めた。ごめん、頭が。佐藤は反射的に妻を抱きしめようとした。しかしミカは身を引き、機械的な動作で常備している制御薬を飲んだ。数秒後、彼女の表情が元の無感情な状態に戻る。失礼します。施設に戻ります。そう告げて立ち去るミカを見送りながら、佐藤は柏木から受け取った暗号化端末を確認した。面白いデータが取れましたという柏木のメッセージに続いて複雑なグラフが表示される。ミカの発言中の腸内細菌層の変動を示すリアルタイムの解析データだった。記憶を語り始めた時、彼女の中の何かが活性化を始めています。そして制御薬の投与でそれが急激に抑制されている。まるで佐藤は柏木の言葉を心の中で続けた。まるでミカの中の本当の微生物たちが必死に何かを伝えようとしているかのように。夕暮れ時、佐藤は自宅のバルコニーに立っていた。明日、
彼は柏木と対面する。そして新たな事実が明らかになるかもしれない。ポケットの中の写真。マウイの海で笑うミカ。その笑顔は確かにどこかで待っている。佐藤の体内で反逆の微生物たちが静かにうごめいていた。その夜、彼は久しぶりに夢を見た。ミカと出会った研究所での日のこと。二人で顕微鏡を覗き込みながら微生物たちの神秘的な動きに見入っていた時の光景。当時は気づかなかったが、その小さな命たちはすでに何かを警告していたのかもしれない。目覚めた時、佐藤の端末に新しいメッセージが届いていた。差出人は匿名だったが、文面を読んで彼は誰からのものか悟った。私たちの中の本当の自分を取り戻しましょう。第4章、パンドラの培養器。カプセルホテルデジタルドリームの2187号室は箱の中の箱だった。佐藤は狭い個室で柏木拓磨の姿を確認する。画面で見た印象より若く、物腰の柔らかな男性だった。お待ちしていました。柏木がディスプレイを立ち上げる。見せたいものがあります。浮かび上がったのは複雑な組織図だった。中央に環状統制プロジェクトという文字。その周りを政府高官と大手製薬会社の名前が取り囲んでいる。これは、はい、国家規模の社会実験です。柏木の声が暗く沈む。彼らは人々の感情を最適化という名目で密かにコントロールしようとしている。資料が次々と展開される。試験データ、極秘会議の議事録。そしてこれは佐藤が息を飲む。画面には3年前のミカの治験参加申込書が表示されていた。しかし署名欄の筆跡が明らかに偽造されている。奥さんは知らないうちに実験台にされたんです。佐藤の拳が震える。なぜミカが。彼女は危険な存在だったんです。柏木が静かに説明を始める。奥さんはマイクロバイオーム研究の第一人者でした。そして制御システムの致命的な欠陥に気づいていた。新たな資料が表示される。ミカが残していた研究ノート。微生物による感情制御は予想以上に危険かもしれない。人間の意識は単純な化学反応では説明できない。私たちは取り返しのつかないことを始めてしまったのではないか。この発見を封じるため、彼らはミカさんの感情を書き換えた。研究への情熱も疑問も
すべてを。佐藤は美香が施設で見せるうつろな表情を思い出していた。それは消された魂の痕跡だったのか。でも希望はあります。柏木が新たなデータを示す。奥さんの中の本来の微生物たちが驚くべき抵抗を示しているんです。画面には美香の最新の腸内細菌層分析が表示されていた。人工的に投与された制御菌が何者かによって少しずつ分解されている。私たちの体は賢いんです。柏木の目が輝く。押し付けられた支配に対して微生物レベルで戦おうとしている。その時、突然警報が鳴り響いた。見つかりました。柏木が素早く機器を片付け始める。ここにいるのは危険です。しかし出口を開けた瞬間、黒服の男たちと目が合った。佐藤浩一、柏木拓磨、低い声が響く。お二人とも同行願います。佐藤さん、これを。柏木の叫び声。反射的に佐藤は柏木から投げられた小さなカプセルを飲み込んだ。その直後、意識が遠のき始める。しかし不思議なことに、彼の心はさえ渡っていた。体の中で何かが目覚め、うごめき始めている。まるで眠っていた意識が解放されたかのように。気を失う直前、佐藤は確かに聞いた。体の中の無数の命たちがささやくような声を。私たちがあなたを守ります。それはパンドラの箱から放たれた希望の声だった。第5章、反逆する善玉菌。黒服の男たちに取り囲まれた瞬間、柏木の投げたカプセルを飲み込んだ佐藤の視界が歪み始めた。しかしそれは気絶のためではなかった。作動を確認。バイオカムフラージュ展開完了。耳の中で柏木の声が響く。意識は鮮明なまま。しかし体の生体信号が巧妙に偽装されていた。黒服たちの生体スキャナーには佐藤の意識が完全に停止したように映っているはずだ。このまま彼らの警戒が緩むのを。しかしその時だった。天井が轟音とともに崩落し、地下組織のメンバーたちが降下してきた。彼らの体には特殊な善玉菌が仕込まれており、政府の生体認証をすり抜けることができた。困難に乗じて佐藤と柏木は地下バイオラボへと脱出。その後、佐藤が目を覚ましたのは見知らぬ研究施設の中だった。清潔な白い部屋、消毒液の香り、そして柏木が心配そうな顔で覗き込んでいる。よかった、意識が戻りましたか。
ここは安全な場所です。柏木が説明を始める。歯科バイオラボ、かつての同志たちが守っている施設です。佐藤は体の中の違和感に気づいていた。何かが変わっている。より生き生きとして自由な感覚。あのカプセルは特殊な善玉菌を含んだものでした。柏木がホログラフィックモニターを指す。見てください。あなたの腸内細菌層が驚くべき変化を示しています。画面には複雑な生態系の地図のような映像が広がっていた。無数の微生物がまるで意志を持つかのように強調して動いている。政府の制御菌を分解し始めているんです。実験台の上のモニターには佐藤の脳活動マップも表示されていた。通常なら抑制されているはずの部分が鮮やかに光を放っている。でもなぜ私の体はこんなに。受容性です。研究室の奥から年配の女性研究者が現れた。佐藤さんの体がこの善玉菌を受け入れる準備ができていたんです。彼女は藤原教授。かつてミカの指導教官だった人物だ。ミカさんは人工的な制御に対する微生物の反逆の可能性を研究していました。藤原が古い研究ノートを広げる。そしてその鍵が善玉菌の記憶にあることを発見した。微生物の記憶？はい。善玉菌は宿主との長い共生の歴史を遺伝子レベルで記憶している。藤原の目が輝く。そして時にその記憶に基づいて宿主を守るために反逆するのです。実験室の大きなスクリーンに肉眼では見えない次元での映像が映し出される。善玉菌が侵入してきた制御菌を包囲し分解していく様子。まるで極小の世界での戦争のようだ。ミカの体内でも同じことが起きています。柏木が新しいデータを示す。彼女の本来の善玉菌が少しずつですが確実に目覚め始めている。それならミカを。簡単ではありません。藤原が厳しい表情を見せる。政府はすでに第2世代の制御菌を開発しています。より強力で抵抗を封じ込める機能を持つ新種です。その時警報が鳴り響いた。また見つかりました。柏木が素早くシステムの遮断を始める。でも今回は準備ができています。藤原が小さな培養器を佐藤に手渡す。中では淡く光る微生物が泳いでいる。これはミカさんの原液から培養した善玉菌です。彼女の記憶を持つ最後の希望です。
佐藤は培養器を見つめた。かすかな光の中で無数の命がかすかにぬくもりを帯びて輝いている。ミカ、必ず取り戻してみせる。施設の非常口に向かいながら佐藤は決意を固めていた。彼の体内では目覚めた善玉菌たちが静かな革命を始めていた。そしてその小さな反逆者たちは確実に増殖を続けている。政府の管理体制に対する肉眼では見えない次元での抵抗運動として、第6章魂の生態系。佐藤さん、見てください。藤原教授が指さす巨大スクリーンにはミカの脳活動マップが広がっていた。通常なら青く沈んでいるはずの環状中枢に小さな赤い光が点々と灯っている。これは奥さんの意識が少しずつ目覚め始めているんです。地下バイオラボでの1週間、佐藤たちはミカの体内で起きている変化を24時間体制で監視していた。面白いのはこの活性化のパターンです。柏木が新しいデータを表示する。特に音楽を聴いている時と写真を見ている時に顕著なんです。画面にはミカの日々の活動記録が並ぶ。保護施設での彼女の一挙手一投足が詳細に記録されている。そして確かにモーツァルトを聴いている時、マウイの写真を見ている時、彼女の脳は異常な活性化を示していた。感情の記憶が微生物の活動を刺激している。藤原が説明を続ける。そして活性化した微生物がまた新たな感情を呼び覚ます。まるで生命の螺旋のようですね。佐藤がつぶやく。その時、緊急アラートが鳴った。保護施設からの映像がリアルタイムで送られてくる。ミカが突然ハミングを始めたのだ。それはスマイルというチャップリンの曲。結婚式でミカが佐藤に送った思い出の歌だった。メロディこそ不安定だったが、間違いなく彼女の記憶から紡ぎ出された音色だった。佐藤の体が震える。この歌に込められた記憶が今ミカの意識の奥底から呼び覚まされようとしているのだ。脳の活性度が急上昇しています。柏木が慌ただしくデータを確認する。そして善玉菌の活動も。画面にはミカの体内で起きている奇跡のような光景が映し出される。肉眼では見えない次元で無数の善玉菌が制御菌の包囲網を突き破り始めていた。しかし次の瞬間、施設のスタッフが駆けつけ、ミカに制御薬を投与する。彼女の歌声は途切れ、
表情が再びうつろになっていく。くそ。佐藤が壁を殴る。でも希望はあります。藤原が新しい培養器を取り出した。私たち、彼女の歌っていた時の微生物サンプルの採取に成功したんです。培養器の中でかすかに光を放つ微生物たちがまるでメロディに合わせるように律動している。これが美香さんの魂の一部なら、柏木が佐藤を見つめる。私たちには彼女を取り戻すチャンスがある。佐藤は黙ってうなずいた。彼の腕の投与ボートにはすでに新しい培養液が用意されている。ミカの記憶を持つ善玉菌と佐藤の体内で増殖した反逆菌、2つの命が交わり新たな可能性を生み出そうとしていた。その夜、佐藤は研究室の窓から月を見つめていた。人間の感情とは単なる化学反応なのか、それとももっと深い何かなのか。月の光に照らされた培養器の中で目に見えない生命たちが静かな答えを紡ぎ出そうとしていた。第7章、見えない監視者。東京の地下、直径50メートルの巨大なサーバールーム。無数のモニターが国民一人一人のバイオデータを追跡していた。その中央にある特別な管理ブースでは新たな命が救われようとしていた。急性アレルギー反応を検知。北区在住の山田花子さん6歳。若い女性のオペレーターが即座に対応を開始する。腸内細菌のバランスが急激に崩れています。善玉菌の緊急投与を許可。ベテランの医師が判断を下す。彼女の体内の監視システムのおかげで発症前に対処できる。数分後、少女の危機は去っていた。両親からの感謝の声がモニターに表示される。これがマイクロバイオーム管理センターの日常だった。病気の予防、メンタルヘルスの管理、そして時には命の危機からの救出まで。今月の健康増進実績を報告します。別の画面ではデータ分析官が月次報告を始める。がんの早期発見率が前年比 15% 上昇。重度うつ病の発症率は 32% 減少。特に子どもの食物アレルギーへの予防的介入が顕著な成果を上げています。しかし、その完璧な監視網に一つの異常が検出されていた。佐藤浩一、現在のステータス、警戒レベル5。画面の端に佐藤の顔写真とリアルタイムの生体データが表示される。心拍数、ストレスレベル、腸内細菌層の変化。それは
彼の体内で起きている静かな反乱を示していた。環状統制プロジェクトの最高責任者田中秀樹は複雑な表情でそのデータを見つめていた。若き日の彼は人類の健康に貢献するという純粋な理想を持ってこのプロジェクトを始めた。そして確かにその目標は多くの部分で達成されていた。彼の選択は理解できないわけではない。田中は静かにつぶやく。妻を救いたいという佐藤の思いは人間として当然のものだった。しかしだが一人の感情のためにシステム全体を危険にさらすことは許されない。部長、佐藤の体内で驚異的な変化が若い分析官が報告する。善玉菌が既存の制御システムを改変し始めています。しかもその変異パターンが他の市民にも伝播する可能性が。田中は深いため息をつく。彼らの築き上げた健康管理システムは確かに人類に多大な恩恵をもたらしていた。予防医療の革新、メンタルヘルスケアの進化、そして何より数えきれない命の救済。しかしその裏には常に存在した疑問。人間の感情をどこまでコントロールすべきなのか。個人の自由と社会の安定はどちらが優先されるべきなのか。モニターには佐藤が地下バイオラボで研究を続ける姿が映し出されていた。彼の腕に埋め込まれたバイオモニターは今や二重の意味を持っていた。命を守る盾であると同時に自由を束縛する鎖として特殊部隊を配置します。部下が進言する。しかし田中はすぐには答えなかった。彼の机の引き出しには一枚の古い写真が収められていた。20年前このプロジェクトを共に立ち上げた研究者たちとの集合写真。その中に若き日の佐藤と美香の姿もあった。彼らの瞳に宿る情熱と理想を田中は今でも鮮明に覚えている。その夜遅く田中は決断を下した。それは監視者としての義務と一人の人間としての良心の間での苦渋の選択となるはずだった。第8章強制という名の折。朝の通勤ラッシュ。東京マイクロバイオーム管理センター前の広場に一人の男が立っていた。強制は私たちを幸せにしたのだろうか。老齢の科学者村上博士のつぶやきは誰にも届かない。通り過ぎる人々の表情は皆穏やかで平静だった。完璧すぎるほどに。村上先生。声をかけたのは佐藤だった。二人は管理センターから少し離れたカフェで落ち合う約束をしていた。
村上は微生物との共生システムの開発に携わった科学者の一人。そして今、その功罪を最もよく知る人物でもあった。このデータをご覧ください。村上が取り出したのは最新の社会統計だった。犯罪発生率過去最低、平均寿命95歳に到達、うつ病発症率 80% 減少、社会的調和度過去最高。数字だけを見れば私たちは確かに成功を収めた。村上は静かに語る。しかしその代償は、カフェの窓の外では市民たちが規則正しく行き交う。誰もが定時に善玉菌を補給し、感情のバランスを整え、社会の歯車として完璧に機能している。生命との共生は本来もっと混沌としたものだったはずです。村上が続ける。失敗があり、葛藤があり、そして予期せぬ進化がある。それが生命の本質なのではないか。佐藤は自分の体内で起きている変化を語った。制御を逃れ、自律的に進化を始めた善玉菌たちのこと。そしてミカの中で少しずつ目覚めつつある意識のこと。興味深い。村上の目が輝く。それこそが本当の共生の姿かもしれない。支配ではなく対話としての。その時、佐藤のバイオモニターが警告を発した。危険な思考パターンを検知。しかし彼の体内の反逆菌たちが即座にその警告を抑制する。見てください。村上が指さす先には公園で遊ぶ子供たちの姿。彼らは完璧に健康で穏やかです。でも言葉を続ける必要はなかった。子供たちの表情にはかつてあったはずの無邪気な混沌がどこか欠けていた。新しい発見がありました。佐藤は藤原教授たちとの研究成果を説明する。人工的な制御と生命本来の自律性が共存できる可能性について、まさに私たちが最初に夢見た形だ。村上の表情が明るくなる。完全な支配ではなく真の対話としての共生。しかしその希望は新たな危険も伴っていた。気をつけなさい。村上が警告する。彼らはこのシステムを簡単には手放さない。カフェを出る際、佐藤は街の喧騒を見渡した。完璧に制御された社会の表面下で目に見えない革命が始まろうとしていた。それはあるいは新たな折かもしれない。しかし今度は生命自身が選び取る折、人間と微生物が本当の意味で対話を始めるための
最初の一歩として第9章バイオハッカーの反乱。柏木のノートパソコンに世界中からメッセージが集まっていた。サンパウロからの報告。制御システムへの侵入に成功。ベルリン力母より反制御菌の培養予定通り進行中。ムンバイ地域サーバーの一時的な制御を確保。地下バイオラボに集まった研究者たちの表情は期待と緊張で揺れる。ついに世界規模の反抗運動が始まりました。柏木が説明する。各地のバイオハッカーたちが独自に開発した反制御菌を使ってシステムに揺さぶりをかけ始めています。藤原教授が補足する。面白いのはそれぞれの地域で異なる進化を遂げた善玉菌が独自の解放を始めているということです。佐藤はミカの最新データを確認していた。世界中で起きている変化が彼女の体内でも共鳴するように現れ始めている。人類の腸内細菌層はもともと地域性を持っていた。村上博士が静かに語り始める。アフリカの遊牧民、アマゾンの先住民、チベットの高地民、それぞれが独自の微生物との共生関係を築いてきた。そして政府はその多様性を一つの規格に押し込めようとした。柏木が続ける。でも生命はそう単純には従わない。突然警報が鳴り響く。緊急警告。複数地域で制御システムの不具合を検知。要注意。未確認の微生物株が急速に拡散。各施設は直ちに非常態勢に移行せよ。政府の管理システムが世界中で同時に動揺を始めていた。見てください。藤原が巨大スクリーンを指さす。そこには各地の制御状況を示す世界地図が表示されている。赤く点滅する警告表示が次々と広がっていく。まるで佐藤が息を飲む。ええ。村上がうなずく。生命の春が始まろうとしているんです。しかしその希望は新たな危険も伴っていた。画面の端には各地で展開を始めた政府の特殊部隊の動きも映し出されている。彼らはこのまま指をくわえて見ているわけにはいかない。柏木の表情が曇る。おそらく最終的な手段に出てくるはずです。それは人類の感情を完全に支配下に置く新世代の制御システム。人間と微生物の関係を永遠に固定化してしまう技術だった。私たちにはあと24時間しかない。藤原が決意を込めて言う。その前に美香さんを、そして世界中の人々を解放しなければ
佐藤は自分の左腕、東予ボートを見つめた。それは今や支配の象徴であると同時に解放への鍵でもある。彼の体内では世界中の仲間たちと呼応するように反逆の波が広がっていた。それは肉眼では見えない次元での静かな革命の始まり。人類と微生物による新たな共生関係を求める戦いが今世界規模で幕を開けようとしていた。第10章、揺らぐ金庫。東京の街が静かに混乱に包まれ始めていた。最新状況です。柏木がデータを表示する。世界の主要都市で制御システムからの離脱者が急増しています。東京だけでも推定10万人が独自の微生物バランスを取り戻し始めている。管理センターのモニターには前例のない光景が映し出されていた。通常なら感情を抑制されているはずの市民たちがさまざまな表情を見せ始めている。喜び、怒り、悲しみ、そして何より解放感。面白いのは混乱が予想よりも少ないことです。藤原教授が分析結果を示す。人々の体内の微生物が自然な形で新しい均衡を探り始めている。その時、ミカの監視カメラから緊急信号が入った。施設のベッドで彼女が目を覚ましていた。その瞳に久しぶりの感情の光が宿っている。光一。かすかな声だったが、確かに意識を持った呼びかけだった。反応を確認。柏木が慌ただしくデータをチェックする。脳の活性度が急上昇。そして腸内細菌層が。画面にはミカの体内で起きている奇跡のような変化が映し出される。世界中で蔓延する反逆菌と共鳴するように彼女の中の命たちが目覚めていた。しかし次の瞬間、警報が鳴り響く。政府が最終手段に出ました。村上博士が緊張した面持ちで告げる。第2世代制御システムの起動を開始している。新システムは人間の感情と意識をより深いレベルで固定化する。それが稼働してしまえば、今回のような目覚めは二度と起こりえなくなる。制御用衛星からの信号を検知。柏木の声が焦りを帯びる。あと12時間で世界中の管理施設に展開される。その時、ミカの様子を映すモニターが異常な波形を示し始めた。これは藤原が画面に見入る。彼女の中の微生物が独自のパターンで進化している。それは政府の制御でもなく反逆派の意図でもない。完全に新しい
第三の道。ミカがゆっくりとベッドから起き上がる。その表情にはもはやうつろさはない。しかしかつての穏やかさとも異なる何か新しいものを宿していた。私の中で彼女の声が静かに響く。私たちの中で何かが始まろうとしています。佐藤は妻の手を取った。その時彼の体内の微生物たちも不思議な共鳴を始めていた。それは支配でも反逆でもない新たな共生の形。人類と微生物による真の対話の始まりだった。しかし時計の針は容赦なく進む。世界は今新たな選択の分岐点に立っていた。第11章、選択の分岐点。残り1時間です。地下バイオラボに緊張が走る。第2世代制御システムの起動までカウントダウンが進んでいた。田中秀樹は管理センターの最上階で決断を迫られていた。目の前には2つのボタン。1つは新システムの起動を止めるため、もう1つは起動を確定させるため。本当にこれでよかったのでしょうか。若き日の記憶がよみがえる。人々の健康を守りたいという純粋な思い。しかし今、その理想は冷たい管理システムへと変質していた。一方、地下では佐藤たちが最後の賭けに出ようとしていた。美香さんの体内で生まれた新種の微生物、藤原が説明する。これは制御でも反逆でもない第三の存在です。スクリーンにはミカの体内で進化を遂げた微生物の姿が映し出される。それは人工的な制御と自然な自律性の完璧なバランスを持っていた。この微生物なら柏木が続ける。人々の感情を抑圧することなく健康な共生関係を築ける可能性があります。しかし時間がない。世界中の通信衛星が新システムの起動準備を終えつつあった。その時、ミカが立ち上がった。私から始めましょう。彼女の体内では新たな生命の調和が完成しつつあった。それは強制的な制御でも無秩序な自由でもない。人間と微生物による真の対話から生まれた均衡。管理センターの最上階。田中の前でモニターがミカの変化を映し出す。完璧な安定性を保ちながらなお人間らしい感情を失わないその姿に、彼は自分たちが最初に描いた理想を見た。報告します。若い研究員の声が響く。世界中の微生物が同じパターンでの進化を始めています。それは
まるで生命そのものが新たな道を選び取ろうとしているかのようだった。田中の手がゆっくりとボタンに伸びる。人類は今その歴史で最も重要な選択の時を迎えていた。第12章、新たな共生。1年後の春、東京の街にはかつてない多様な表情があふれていた。マイクロバイオーム管理センターは共生研究所と名を変え、その役割も大きく変わっていた。強制的な制御ではなく、個々人に合わせた対話と調和を支援する施設として面白いデータが出ましたよ。ミカが研究室で最新の分析結果を示す。彼女は今、研究所の主任研究員として新しい共生の形を追求していた。人々の腸内細菌層がそれぞれ独自の進化を遂げています。でも不思議なことに、その多様性が社会の安定性を高めている。スクリーンには世界中から集められたデータが映し出されていた。人々は完全な自由を得る代わりに微生物との対話を通じて自主的にバランスを保つことを学んでいた。光一、見てください。ミカが顕微鏡を覗き込む。この子たちの動きが、そこには人工的に制御された微生物でも完全な野生株でもない新しい命の姿があった。人間との共生を選び取った存在たち。それは強制された秩序ではなく、自発的な調和を示していた。田中さんからのメッセージです。佐藤がタブレットを手に取る。元プロジェクト責任者は今、アフリカで新しい研究を始めていた。現地の伝統的な共生関係から学びながら、未来への道を探る旅を。研究所の窓から見える街並みは、かつてより少し雑然としているかもしれない。感情の起伏も以前より激しいかもしれない。しかし、そこには確かな生命力が宿っていた。私たちの中でミカが静かに言う。人間の中で、そして微生物の中で何か新しいものが育っています。佐藤はうなずく。それはあるいは完璧な秩序ではないかもしれない。しかし、それこそが本当の意味での共生。互いを理解し、受け入れ、そして共に進化していく関係。研究室の培養器の中で新たな命が静かに輝いていた。それは未来への希望の光。人類と微生物による終わりなき対話の証として。